エンジンジャムオーガーゴー。赤いシグナル非常のサイン、光の電流ほとばしる、チェンジシュートだったもが、兄貴の事件はシグマの仕業、化学を悪に使うもの探せ、許すなだもが、電人電人電人だもが、アメリカから武田博士が帰ってくるという情報を得た。あの宇宙航空センターの基地設計を手掛けた有名な建築家の。やつは昔大門豊の父親と親友だった男。今度もその大門と接触を図っていると。おそらく大門の秘密基地の設計を手掛けに来たに違いない。秘密基地、大門で何をやろうと企んでいるのか。とにかく我々シグマ団にとって脅威になることは確か。ミスボーン、あのジャニーを連れて奴らの企みを粉砕するのだ。怪奇忍者ロボットジャニー。こんにちは。ああ、いらっしゃい、どうぞ。はい、私は大門博士からこの巨大な基地の設計図を頼まれた。はあ。だがどんな攻撃にも耐えられ、しかも内部を特殊合金で全てオートマティックに動かすという注文は私には容易な仕事ではなかった。すると父があのような強力な秘密基地を考えていたとは。うん。私が設計図を完成させる前に大門博士は亡くなられた。では博士が。うん。ようやく完成させる目処がついた。あとは最後の仕上げを君と相談しながらやろうと思っている。はい。誰だ、そこにいるの。お兄ちゃん、大変だ。どうした、アーちゃん。その設計図をこっちに渡しな。おとなしく渡せばよし。さもないと親子ともどもあの世行きだよ。アキラくん、チェンジ飛ぼうか。やめろ。
め、こともあろうにミスボーグを人質に取るとは。だが待てよ。その代わり奴らがどこに行こうと、その隠れ場所はこのテレビに映し出される相手。定規。あ、はい。コンパス。後を頼むぞ。私をこんなところに閉じ込めてどうするつもり？女に手荒な真似はしたくないが、お前はただの女とは違うからな。とっとと警察にでも突き出したらどうなの？秘密刑事大門豊さん。そう慌てなさんな。今に望み通りにしてやるさ。秘密基地の設計図が完成するまで私を人質にしておく気だね。お前は隠したってダメ。我々シグマ団は全てお見通しさ。言っとくけど、お前の秘密基地など永久に作れやしないさ。なぜだ？今にわかるさ。今にね。誰だ？僕、アキラ。おお、アキラ君か。さあ。これ、おもちゃ買っちゃった。そうか。コーヒーでも入れましょうか。いいね。あ、おお、出来上がったな。うん。ミスボーグ、どうした？え、どうかしたのか？ミスボーグ、おい、どうしたんだ？あ、お、あ、な、あ、そう、お、博士、設計図。Thank you.
何かと不自由なことでしょうが。なあに、シグマ団に邪魔されずに設計できるのが一番だよ。大門君。あ、二三日うちには必ず完成させるからな。お願いします。あ、大門たちめ、一体どこへ消えてしまったんだ。この辺りの山へ入ったというところまで分かっているのに。秋月源、今までどこにいた。お前たちの後をつけていたのがわからなかったのか。そんなことでは大門は倒せんぞ。何？あれを見ろ。あいつは村の酒屋の主人で、墓場に注文を届けに行くところだ。墓場？ご注文の品物全部持ってきました。よ、ご苦労さ。それから疑うわけじゃないが。分かってますよ。今毒にして差し上げますから。いいですか。ね。どうですか。どうした。できましたか。うん、できたぞ博士。大門君、ありがとうございます。
Come on!
宿命のライバルだ。恐ろしいやつ。お兄ちゃん、お兄ちゃん、明君、これありがとう。よかったよっ。武田博士と明少年の協力によって秘密基地の設計図は悪の手から守られた。亡き父がシグマ団の侵略から地球の平和を守るため考え出したザ・ボーガー秘密基地、その建設に早くも大門豊の胸は躍る。50億円の金塊輸送車が襲われた。急を聞いて救援に向かう大門豊。逃げる輸送車にシグマメカ狂犬ロボットブルガンダーの腕が伸びる。追いついたザ・ボーガーと大門にたかり狂った怪力ブルガンダーが襲いかかる。しまった、ザ・ボーガーが超高速冷凍液に捕らえられた。ダイモンは一人だ。頑張れダイモン豊。負けるなダイモン豊。お前は鋼の機械でも赤い血潮がない。